皆さんこんにちは、初見でございます。今日はですね、プレイステーションよりブレイズ&ブレードエターナルクエストを実況プレイしたいと思います。私このゲーム実は初見ではありませんが、ほぼ初見という状態でして、最初のステージだけを一人でクリアして積んでる状態なんですね。なので今回私初見はですね、このゲームを一人でプレイしてクリアまで持っていきたいと思います。だいぶ長期のシリーズになっていくと思いますが、よろしくお願いします。というわけで早速プレイしていきましょう。まずはキャラメイクから。1998年に発売したゲームと考えると、このゲーム超時代を先取りしてるんですよ。エルフ、ドワーフ、すごい毛むくじゃらな、フェアリー、あとは女性のキャラクターということですね。これキャラクターの種族によって、まあ例えば魔法が使える使えないとか、ステータスとかもそうですけど、鍵を開けることができるとかできないとか、特定のアイテムが使えるとか、そういう違いもあるんですよね。これがまた、くぅ、たまりませんね。さて、今回私は、この、シーフになって旅をしたいと思います。こいつはですね、宝箱のトラップを解除できたり、扉の鍵を開けれたり、あとは丸ボタンを連打することによってダッシュできるんですよ。冒険には欠かせない必須キャラ間違いなし、ビタ1ビタミンってところですね。じゃあ、名前は、はつみと。まあ、私の分身のようなキャラですから、当然こうなりますね。さて、次は性格ですね。キャラクターはたまに喋るんですけど、その口調とかが変わるわけですね。まあ、ここは私そっくりに作りたいので、クールな口調で、これもちょっと時代を先取りしすぎじゃない？まあ、ね、男言葉にしましょうか。次、属性ですね。これはルーレットでランダムに決めることにします。はい、光っと。いやー、やっぱ英雄らしいというか、私らしさが出ましたね。さーて、来ましたよ。初期のステータスを決めるカードめくり。このゲームプレイしたことある人は、うわ、ここで死ぬほど時間使ったわ、マジっていう思い出がよぎることでしょう。右上に15という数字があると思うんですが、このカード3枚めくってですね、出た数の合計がこの15に足し算されるわけですね。で、まあ、気に入った数が出るまでリセットもできるし、もし3枚同じ数が出た場合は、またさらに3枚カードを引いて右上の数字が足されていってっていう形になるんです。で、まあ、この数字どうするかっていうことなんですけれども、この初期ステータスでですね、まあ、攻撃力とか防御力とかそれぞれあって、そこにこの数字分だけ、このステータスを割り振ることができるんですね。まあ、なんでその後のその成長にも繋がってきますし、自分の好みで、まあ、このキャラちょっと攻撃力強くしよう、肉だるまにしようみたいな。で、魔法強くしようとか、そういった風に作ることができるんです。自分好みに作ることができる。これすごくないですか？めっちゃすごいですよね。時代の先取り中の先取り、下取り下先三寸ですよ、本当に。さーって、じゃあ、55以上になるまでやりますね。55以上を引くためには、合計40以上の数字になるような出目を引かなければならない。言い忘れたが、カードには1から6までの数字が書かれている。仮に3枚のカードすべて6とすると、18だけ足されるわけだが、2回連続で3枚のカードすべて6を引いても、36だけしか足されない。つまり、合計40以上の数字を15に足すためには、少なくとも2回、3枚同じ出目を引かなければならない。3枚同じ出目が出ることが、2回続く確率は、1296分の1、7、8% くらい。高校数学の範囲なので、合ってるか違ってるかは君が確かめてくれ。頑張れ受験生、なんつって。おー、え、これ来たんじゃね？ついに来たか、これ。いや、待て、落ち着け。喜ぶのはまだ早い。思わせぶりなやつかもしれん。こっから合計10以上引かないとダメですからね。はい。来い！おし！よっ！いや、もうなんか、すごい時間かかったせいで、攻略も探し合ってたわ、マジで。そう、ここだけの話ですよ。実は世の中にはね、攻略本っていうものがあって。それからどうしたの？さて、運に全振りしましょうか。まあ、何あげようかなって悩むところだとも思うんですが、やっぱシーフって戦闘要員っていうよりもアイテム回収ってイメージあるじゃないですか。操作するの私だし、だからいいアイテム出るといいなーって思いを込めて、運全振りで。男は黙って、運全振り。男は黙って、運全振り。戦闘では役立たずだよー。てね。
さーて次はこのエルフにしたいと思います。名前はゲンカイト。口調は年配で女性。闇か。おー、ゾロミ2回来たな。地味に運使ってくねー。あ、45超えた。もういいでしょう。NPC だしね。エルフはですね、魔法剣士みたいな感じなので、物理攻撃と魔法攻撃が上がるような感じで割り振りたいと思います。あと確か封印を解くみたいな特殊能力もあったようななかったような気もするんですけども、昔何かで聞いたくらいの話なので違うかもしれないですね。ここだけの話ですよ。完全に好みで選びました。さて次はフェアリーにしたいと思います。名前は、ボタン、と。まあ、一人くらいこんなキャラがいてもいいよね。属性決まりっと。どっちだろう、泣きたくなる場所は、二つ丸を。確かフェアリーはですね、補助魔法をメインに使うキャラだったと思いますんで、バフデバフみたいな。なんで、魔法の上達と魔法攻撃力を上げる感じに割り振りましょうか。あと、まあ、どうしようかな。どうしよう。まあ、運も上げときましょうか。別に何も意図ないですけど、なんとなくね。これ、この顔グラね。めっちゃ可愛いですよね。悠々白書のボタンに似てるあると思います。さて最後は悩んだんですけれども、回復キャラでいきたいと思います。魔法使いとか遠距離キャラとかと結構悩みましたけど、まあ、いいでしょう。名前は、どうしようかな。ボタン、2にしましょうか。まあ、こんな口調のキャラが一人ぐらいいてもいいでしょう。おほほほ、またゾロ目引く。まあ、このキャラもフェアリーと同じ感じであげますか。魔法関連全振りでいいかな。この髪の毛が青い感じとか悠々白書のボタンに似てますよね。悠々白書のボタンに似てるあると思います。さーってようやく冒険の始まりですよ。このキャラクターを選んでパーティー編成するところね。もうドキドキしますよね、この感じ。ちなみにプレステのメモリーカード、まあ、今で言う SD カードって15ブロックしかなくて、こいつ1キャラで3ブロック使うんですよ。まあ、ブロックとか意味わからないと思うんで端的に言うと、これ1つのカードで最高5人までしかキャラ作れないんですよね。面白いですよね。他のゲームセーブしてたらその分圧迫してるんで、キャラ全然作れないっていうね。じゃあ行きましょう。まずは宿屋からか、冒険の基本って感じでいいですね。あ、そうか。キャラクターに触れただけで会話になるんですね。これなぁ、間違えて触れると何回も喋っちゃうんですよね。この緑色の箱が宝箱ですね。ヒールニードルを持っておいき。あー、なんか壺でも押して回復するんですかね。名前が回復しそうな名前ですもんね。いや、誰が喋ってんだよ、これ。おかしくなってんな。まあ、優しいこと言ってますけどね、内容は。あ、これ、え？これ、ハッサンじゃん。ドラクエのハッサンさんですよね。ハッサンさんにしか見えない。親父、ちょっと情報くれよ。何か冒険の話はないか。
このかっこいい俺様に、な。なるほど。北東にある森の、あそこだな。ふ、早速行くか。この俺様を描くハーレムパーティーで、な。そう。この俺様の俺様による俺様のためだけのハーレムパーティーで、な。ここですね。遺跡の森。私、ここしかやったことないんですよね。まあ、どうなることやら。いろんな意味で、ね。森の中にはまだ見つかっていない遺跡があると言われている。ああ、上に行くと戻るんだった。うわ、ナッツこれ。私これ昔もやりましたわ、今の。あ、看板読んどこ。魔獣か。気を引き締めなければ。な!これこれ、これですよ。シーフはこれで走るんですよね。この画面の外に。画面の外ほっぽり出されてるやん。なんで?まあ、敵倒しておきましょうか。この後ろは見てるだけっていうね。なんかダメージの村やばいな、初見。運上げまくるとこれだけダメージの村が出るのか。いいね、面白いですね。このピンク色のダイヤモンドみたいなやつ拾うと経験値が手に入るんですよ。攻撃するか、あれを拾うかしてレベルを上げていくんですね。で、丸い青いのがお金なんですけど、これ仲間同士でアイテムの授受を行うときにお金を使うっていう謎のシステムがあって、そこでしか使わないんですよね、確か。なんだそれシステムの一つですね。え、落ちた。え、何？ははははは。それからどうしたの？さて、まあ、進みますか。よう敵出てくるな。あ、今、ボタンのレベルが上がった時に本が開いて、開いて、アイコンみたいなものが表示されましたね。これ、魔法を覚えたってことなんですけど、ちょっとそれぞれ魔法を使ってみますか。NPC って魔法使ってくれないんですよね。近づいた敵を殴るだけというか。なんだそれシステムの一つですね。これこうやって魔法を一個装備するとですね、丸ボタンを押しっぱなしにすると、その装備した魔法を使えるんですよ。で、魔法の下にコマンドってあったと思うんですけど、セレクトボタンを押してこうやってコマンドを押してセレクトボタンを離すことでも魔法が使えるんですね。弱い魔法だと丸ボタン押しっぱなしの方が早いんですけど、まあ難しい魔法になると丸ボタン押しっぱなしだとすごい時間がかかるらしくてですね、コマンド入力も複雑になるらしいんですが、慣れると早いみたいな話らしいですね。まあ、限界は火の玉を出すと。で、ボタンはヘイストって魔法を装備させてますんで、まあ足が速くなるってことですね。これ FF ならすげえ強い魔法ですよね。これで向いてる相手に魔法をかけるって感じで、誰もいない方を向いて魔法をかければ自分にかかるみたいな感じですね。で、ボタン2は回復と。いうことですね。結構バランスいい気がしますね。魔法使ってくれればな、本当に。それからどうしたの？よし、じゃあ行きますか。あれはなんだ？調べてみるか。ふん、俺様を楽しませてくれるギミックであってほしいものだな。ふん、ふん、ふん、ふんってばっかり言って、天才マンか私は。あ、ハーブだ。これ宝箱触った時にそのアイテムとか装備使えるキャラがいれば OK って書かれた吹き出しが出るんですけど、何も出ない時はこのパーティーでは誰も扱えないってことですね。ハーブって確かハンターしか使えないとかだった気がしますね。だからこのパーティーではもう用なしというか、そういう存在ですね、あれは。あの草木では。おお、これ動かせるんですね、このモアイ。魔法陣が描かれている。え、そんだけ？そんだけだったっけ、これ。なんかあった気がしたけどな。ちょっと魔法使ってみますか。
なんもないか。違う。何？何これ？もう思わせぶりなイベントすぎるだろう。さて、次行きますか。それからどうしたの？みんなの橋を大切にしましょう。ほっ！どうですかこれ。マリオ張りのダッシュジャンプでしょ。これぞテクニックですね。シーフの醍醐味ですよ。落ちすぎだな、仲間。あ、仲間だけ落ちてった。ちょっと、ちゃんとついてきてもらえますか？困りますよ、ほんと。お、セーブポイント来ましたね。ちょっとセーブして休憩しますね。これね、一キャラずつセーブしていかなきゃいけないんですよね。あくまでもキャラクターの情報のセーブというか、セーブしなかったら一人だけ冒険してないことになるのかっていう話ですよね。なんだそれシステムの一つですね。それからどうしたの？さて、冒険の再開ですね。あれ？あれ、なんか一人足りなくない？あれ？あれ、バグったかこれ？あれ、どこ行った？あれ、どこ行った？ボタンズ。あれ？消えた。ボタンつ消えた。どこ？あ、え？え？左上。怖っ。なにこれ、ホラーやん。うわ、怖っ。どこ歩いてんの、こいつ。やば。それからどうしたの？北木こり小屋、橋が腐って落ちている。南から回り道するか。いや、北とか南とかどっちよ。ああ、コンパスあった。こんな真ん中にあるのに気づいてなかったですね。いや、回り道しなくても案外ゴリ押しでいけるんじゃないですか。私結構ゴリ押しゴリラですからね。あ、いけんか？あれ？あれ無理か。私が下手なだけかもしれんな、これ。まあ、いっか。これ上と下の違い何？宝箱があるとかなんですかね。まあ、どっちも行くとして下から行きますか。あ、なんか、青いさまよう鎧みたいに出てきた。なんだったっけ、こいつ。なんか、あ、強いのか。強、ちょっと待って。いや、あかんってこれ、ちょっと待って。ボタンとボタンツ死んでまったやん。一気に強くなりすぎでしょ、敵。てか、それはそうとして、なんか、初見めっちゃ硬くね？初見なんか、なんで？なんか気づけば初見が一番ステータス高い気がしますよね。あれ、なんでどうなってんの？自分一人が殴りまくってるから経験値が入ってレベルが高いのかな？いや、でもそれにしてもやばいな、これ。どうしよう、宿屋戻ろっかな。悩むな。まあ、ちょっと、初見は元気ですからね。上行ってみますか。あ、限界の武器が落ちましたね。限界に取らせますか。それぞれアイテム持つような感じになってますからね、これ。まあ、こういうことですね。こうやって限界の持ち物の中に入っていくと。他の人が取っちゃって、誰かに渡したいときはお金を使って渡すっていう謎システムですね。なんだこれシステムの一つですね、まさに。
あー、このなんか上下に揺れてる橋をジャンプして渡る感じのやつね。いいね、こういうの。ほい。ほい。おーし、渡った。え、なんもないんかい。なんもないんかい、おい。おい。途中に宝箱があるとかもないんかい。これあれか。上から行くと敵が弱くて、下から行くと敵が強いやつか。マジか。危険、橋を渡るな。でも渡ってきたわ、こっち。向こうにも置いとけや。こう、ボタンとボタンズの死体がないっていうね。まあ、とりあえず、どうしよう。先進んでみますか。ゴリ押しゴリラだけにね。それからどうしたの？あ、画面映ったら1で生き返るやつか。いや、これなら楽そうだわ。よかった、ボタンついて。ゴリ押しゴリラのお通りですよ、これは。ひれ伏せ、お前ら。もう、この青いさまよう鎧強い。強いって、あかん、強いって。あかん、ボタン死ぬ死ぬ死ぬ。もう死んだって、もう。いや、これ、ここでレベル上げするか？レベル上がったら全回復するしな。これ、ここでちょっと時間使うのもありかもしれないですね。とりあえず、持続時間がどれぐらいか知らないですけど、せっかくなんでバフかけますか。ボタンがヘイスト持ってるし、確かボタンツが防御力上げる魔法を覚えてたはずですからね。それをそれぞれかけるような感じにして、そうですよね。やっぱ魔法を強化する、魔法で防御力を強化するような魔法はありましたよね。それかけてちょっと、生き延びないと、レベル上がらないですもんね、これ。おーい。まだ全部かけ終わってないって。君はあれかね。変身ヒーローの変身中に倒せば楽勝じゃん、みたいな中二病を発揮するタイプかね。やめて、ほんと。なんかボタンだけめっちゃ殴られるやん。ボタンだけなんかめっちゃ殴られてない？あ、ボタンだけめっちゃ死ぬやん。もうやめてー、もう。好みなんかな、青いし。それじゃあ私と同じじゃん。なんか一気に親近感湧きましたわ。フレンズですね、フレンズ。ボタン大好きなフレンズ、略してボタフレか。どうしよう、本当に。少なくともここで足止めかな。というわけで、続く、ドドン。